はい、お疲れ様です。白金ベースです。2本撮りということでね、ちょっとやっていきたいと思います。これです。初めてかな、この BDU というか迷彩服を紹介するのはっていう感じですけど、これはどこの何でしょうかっていうと、これはあのドラゴンっていうまあメーカーあるんですけど、そのドラゴン製の、ゴールドタイガーですね。タイガーストライプですね。パターン的にはちょっとはっきりあんまり詳しくないんですけど、 ADS でよかったかな、多分。でまあ今回ね、まあそのドラゴンつったら結構まあこれの前にタッドポールとか多分そういったパターンのタイガーストライプとかもまあ復刻で出してたと思います。でまあそうですね、今回ちょっとゴールドタイガーが発売ということだったんで、まあ前々からチェックはしてたんですけど、昨日購入してきましたと。でまあ特徴的な、そうです、これ色が退色していくとまあ金色に見えるっていうことで、まあゴールドストライプって言われてるんですけど、この今回のこれはですね、この今この若干青っぽいというか紫色っぽいこのストライプですね、ここの部分が本来は黒いんですよね。でまあその退色していけばだんだんこういう青みがかった紫に変色していくっていうのがまあ特徴で、で今回のはその黒い部分をもう途中経過みたいな感じで再現してるらしいです。なんでまあちょっと青みがかった紫にも最初からなってるんですけど、そうですね、まあちょっと今度10月にまた向けて、10月にまたね、ナムセンイベントあるんで、その時までにちょっとこうガンガン着込んで選択してどれぐらい退色するかなっていうのをちょっと見ていきたいと思うんですけど、これねあのちょっと難点はまあセット売りなんですよね。あの上下セットバラで買えないらしいんですよ、多分。まあ自分が買った店ではそう言われたんで、なんでまあ M なら M の上下セットとか L なら L の上下セットじゃないとそのバラバラでは買えないらしいですね。まあ例えば上が M で下が L とかそういう買い方はできないらしいんで、一応ねあの L サイズで当初予約してたんですけど、実際その試着してみたら意外と細かったんですよね。っていうか最近太ったのもあるんですけど、意外と細くて、上着は良かったんですけど、パンツがちょっと結構ウエストがちょうどぐらいで、ちょっと足曲げたりしたらちょっと突っ張る感じがあったんで、まあちょっとどうかなと。多分洗濯したら結構縮みが出るっていうことなんで、これは L じゃダメだなっていうことで、まあ急遽 XL がまああったんで在庫で XL の方をこう上下で購入しました。パンツですね、はい。なんでまあこれだとね、まあちょうどいい感じです。縮んでちょうどいいかなっていう感じですね。あとはでもね、あの上着が XL だと丈が長すぎちゃって、これどのみち、まあ、縮み具合見てからちょっと丈はね、5、6センチは詰めようかなと思います。短くしようかなと。で、まあ今回もね、上下とあとブーニーハットも購入しました。これはねサイズが確か2種類で58と60しかないと思います、まあ私は60買いましたけど、まあね、こんな感じで、どうでしょうか。なかなかこうね、あの出来はいいんじゃないでしょうか。実物を見たことがないんで何とも言えないんですけど、まあ個人的にはすごい気に入ってます。
退職してどんな感じでね色を落ちていくのかちょっと楽しみでありますね今後、うん、で値段の方はね上下で税込みで2万2000円でした。でブーニーハットが確か6000円だったと思います。まあ、ちょっとね取り扱ってるお店によって値段はちょっとばらつきが多少あるかとは思いますが、大体2万円から2万ちょっとぐらいで販売されてると思います。まあね、ナムセン好きじゃない人でもね、普通のサバゲでも着ててもかっこいいんじゃないかなと思いますんで、まあ、興味のある方はドラゴンタイガーストライプで検索してみてください。はい、まあ以上、今日はオールドタイガーのご紹介でした。ドラゴンズでね。ではまた次回の動画でお会いしましょう。チャンネル登録もよろしくお願いします。ではでは。